ああ、マスター、ここにいらっしゃったのですね。よかった。私、少しだけ心配していました。愛を紡ぐという日に、もしも会えなかったら、私は悲しく思います。この胸にたぎる炎、フェンリルの凍える吐息にも負けるはずはないのにと。でも、会えました。ああ、私の英雄、私のあなた、会いたい時に来てくれるなんて、まるで私のシグルドのよう。ありがとうございます。マスター、これが私の思いの形です。どうか受け取って、捨てないでくださいね。はい。これは、どういうものか、ですか。それは、その、チョコレートというものですが、何か、もしかして私、おかしかったでしょうか。精一杯の気持ちを形にしたのですけど、その、あの人の、英知のガラス、あなたにぴったり似合うはず、似合わないはずがありません。ええ。ええ。だって、あなたは私の英雄なのだから。そう。